どうも皆さんこんにちは、ゲンジでございます。本日ですね、夏に絶対にたくさんの方からおしゃれに思われる夏のコーディネートの組み方を超わかりやすく皆さんに解説していきたいと思います。はーい、というのも僕の夏のコーディネートをご覧いただくとこんな感じ、さらにはこんな感じ。はい、今ご覧いただいたのは僕のコーディネートなんですが、何も難しいことを行っているわけでなく、最低限の基礎をもうめちゃくちゃに脳裏に刻まれているからこそ、どれだけ暑い夏が来ても毎シーズン毎シーズンそのルールに乗っかった上でコーディネートを組んでいるわけですね。で、そうした中で今回の動画ではおしゃれな方が実践している夏コーディのポイントを超わかりやすく解説していきたいと思います。この動画で初めて僕のことを知ってくださった方に簡単に自己紹介すると、僕自身ですね、7年間ほぼ毎日メンズファッションを発信してきて、ありがたく国内のメンズファッションインフルエンサーの中では日本一のフォロワー数を誇り、アパレル会社の代表取締役でブランドも3つプロデュースしているものでございます。まあチャンネル登録お済みでない方はぜひチャンネル登録などよろしくお願いいたします。じゃあ早速行ってみよう。サバタイム、はい、というのを本日は超重要な夏のメンズファッションのポイントを皆さんにご紹介したいと思います。少しでも参考になったらいいなと思っていただけたら、高評価、チャンネル登録、そしてコメントのほどよろしくお願いいたします。で、僕が今着ているアイテムだったりとか後ろに並んでるアイテムに関しましては前日動画アップしたので、そちらご覧ください。で、今回の動画は初級編となっていますので、後日中級編をアップします。ですので中級編も合わせてご覧いただければなというふうに思います。夏のメンズファッションの重要ポイント、その1、カジュアルと綺麗めをミックスさせる中和がめちゃ重要でございます。はい、まあ、中和もう分かってるぜって方はぜひ次のね、こちらの項目まで時間飛ばしてみてください。ということで中和、改めて重要だよって話をしていきたいんですが、夏って根本的にこう子供っぽくなりやすいし、カジュアルな服装になるのが当たり前なシーズンなんですね。で、そうした中でたくさんの方からおしゃれに思われるためには、コーディネートのバランスがめちゃくちゃ重要になってくるんですが、コーディネートのバランスを綺麗に保つためには、綺麗めな様子を春や秋や冬以上に積極的に購入していって、カジュアルな服装になりやすい夏の服装に綺麗めな要素を中和していくことが重要なんですね。で、そうすると結果的にですね、このようにですね、カジュアルと綺麗めのバランスがうまく保たれた中和されたコーディネートが出来上がるので、色やさらにはシルエットやさらにはアイテム自体のカテゴリーやさらには素材の綺麗めやカジュアルを意識しながら中和することを心がけてみてください。で、その中和がもうよくわかわないって方に向けて、こちらの動画ですね、もうこれ以上なく分かりやすく解説していますので、ぜひそちらの動画をご覧ください。そして夏のメンズファッション重要なポイント、その2、シルエットを他のシーズンよりも意識してコーディネートを組むでございます。というのもですね、3大シルエットと呼ばれているんですが、1つ目 V ラインシルエット、そして2つ目 I ラインシルエット、そして3つ目 A ラインシルエット、この3つをまずは意識していただいてコーディネートを組んでいくことが必要で、まず1つ目の V ラインシルエット、これはですね、細身のパンツとかが重要になってくるんですが、細身のパンツはですね、結構今トレンド的にも、そしてまあ時代の流れ的にもですね、もちろんかっこいいし皆さんもね、進んで購入していただきたいパンツではあるんですが、今人気なのが、そして今履くと自然とかっこよく見せやすいのがワイドパンツなんですね。まあワイドなシルエットのパンツなので、 V ラインシルエットを心がける場合は、超細いスキニーパンツというよりかは緩やかな細いテーパードのパンツなどを意識していただいて購入と組むと簡単にかっこよく見せれるので、緩やかな、細身のテーパードパンツというところを心がけてみてください。あとはストレートパンツなども上をね、太くするとVラインシルエットに見せやすいので、よかったらそちらを意識してみてください。2つ目のアイラインシルエットなんですが、こちらに関しては細身のパンツに、今まではねタイトな T シャツとかが主にね上げられてアイラインシルエットなんですが、ここ最近は緩やかな、まあオーバーサイズね、僕も今着てますが、シャツとかさらには緩やかな T シャツが圧倒的に人気なので、上をこうタイトにするのが結構難しいんですね。タイトな T シャツを着るっていうのがなかなかこうかっこいいスタイリングとしてはあまりこう上げられないので、まあ緩やかなね T シャツやシャツを着る方が多いと思います。なのでそこでですね、合わせていただきたいのが、そうワイドパンツですね。なのでいわば太めのアイラインシルエットがめちゃくちゃ人気だし、かなりかっこよく見えるシルエットなんですね。で、スタイルをよく見せるのが難しいんじゃないのっていう風に思われる方多いと思うんですが、街中結構見渡すとそうなんですが、みんなおしゃれな人は太めのアイライン
ラインシルエットを行っているので、相対的に見ても太いアイラインシルエットをしたからってその人だけがなんかスタイル悪く見えるってことはないので、ぜひですね太めのアイラインシルエットを心がけてコーディネート組んでみてください。そして最後の A ラインシルエットなんですが、こちらに関してはタックインなどするとかなりね綺麗にスタイルをよく見せることができます。というのもやっぱりタックインをするとベルトで締めるじゃないですか。そうすると緩やかなタックアウトしている状態は身幅もゆったりとした T シャツを着るでしょうし、緩やかなシルエットになるんですが、タックインをするとその分ウエストがキュッと狭まるので、緩やかな T シャツを着ていたとしても緩やかなシャツを着ていたとしても完全に A っていうようなシルエットには見えにくいと思うんですけども、スタイルはよく見えやすいので、夏場などはハイウエスト、まあ、いわばこうへその上ぐらいで締めてあげることを意識して、 1,2 ぐらいになるバランスを意識していただいて A ラインシルエットを心がけてみてくださいっていうのをシャイな方々は徹底的にね把握しながらコーディネート組んでいるので、ぜひそちらも意識してみてください。そして夏のメンズファッションの重要ポイント3つ目、清潔感を意識するでございます。はい、というのも洋服に詳しい方だったりとかおしゃれクロートの方でも、どれだけね個性的なデザイン性が前衛的なアイテムを着たとしても、そのアイテムを引き立てるために清潔感を意識してコーディネートを結果的に組んでいるんですね。それはなんでかっていうと、この前ねこちらの動画で夏の危険ポイントみたいな動画をアップしたんですが、やっぱり夏って暑くて当たり前だし、汗かいて当たり前だし、汗をかいた結果臭くなるのが当たり前だし、ちょっとこう他のねシーズン、例えば冬だったら綺麗めなコートとか長袖のシャツとかアウターとかね着て、なんか自然と清潔感があるように見せれるのが当たり前ですが、夏は部屋着っぽく見えてしまうのが当たり前なんですよ。からこそ積極的に清潔感を意識しながらコーディネートを組むと、バランスが保たれたコーディネートにつながって結果的にかっこよく見せやすいんですね。なので男同士の例えば服好きのコミュニティとかであれば、あんまり気にする方もいないとは思うんですけども、もし皆さんがたくさんの方からおしゃれに思われたい、狭いコミュニティではなく街中の人、もしくはこれから出会う素敵な女性とか、さらには友達とか奥さんとか彼女とかに向けてしっかりとコーディネート組んでいきたい場合は、徹底的にこう清潔感ってところを意識してみてください。2ヶ月前ぐらいに清潔感を出す方法をアップしますので、そちらも概要欄からぜひチェックしてみてください。そして続いて夏のメンズファッション重要ポイント4つ目が、他のシーズンよりもトレンドを意識するでございます。それは何を言ってるかというとですね、夏ってみんな暑いからみんな T シャツを着るし、重ね着をしたとしてもシャツを上に着るぐらい、ベストを上に着るぐらいですね。例えば冬とかだったら下にシャツを着て、その上にニットを着て、でその上にアウターを着て、でそこにマフラーなんか巻いたもんなら、結構それだけでもコーディネートの差別化が図れるし、なおかつじゃあ例えば色の組み合わせとかもいろんな外色のコーディネートができるわけですよ。それは秋も春も同じなんだけども、でそうした中で夏はタンクトップを合わせたとしたらギリ3着なんですね。でもタンクトップもさ別に面積としては小さいからギリ3着なんですよ。どうしても夏はアイテム数が少なくなるし、みんな同じになるからこそ、そこで差別化を図る部分で言ったら、今の時代だからこそより倍にかっこよく見えるアイテムだったりとか、コーディネートの組み方を積極的に情報を吸収して着るアイテムに反映させるだけでよりかっこよく見せやすいんですね。なので今のですね夏のトレンドで言うと、例えば代表的なやつがそうデニム、なぜデニムがトレンドとしてあるのかというと、大枠としてカジュアルが試合トレンドですね。じゃあ全身カジュアルにすればいいのかって、そうではなくて一部にカジュアルなアイテムを取り入れるとよりかっこよく見えるわけですが、そうした中で簡単に取りやすいのがそうデニムパンツとか、さらにはシルエットで言うと上半身に関しては引き続きオーバーサイズがトレンドなんですけども、パンツに関して言うと太めのパンツとか、さらにストレートのパンツとか、そういったものが人気ですし、さらには夏のタイミングで結構ねサンダルを積極的におしゃれな男性が履いていく方多くなってきました。それは暑いから履くではなく、おしゃれとしてサンダル履く方も増えてきましたし、さらに小物とかも、今の夏のトレンドって何があるんだっけってところを把握しながらコーディネート組むと、より皆さんかっこよくコーディネート組めるので、よかったらトレンドを絶対的に反映させる、これが重要なので、よかったら意識してみてください。そして夏のメンズファッションの重要なポイント5つ目が、身長を高く見せる努力をするでございます。はい、というのもこれはまあ夏に限った話ではないんですが、どうしても夏って例えばじゃあショーツとかさらにサンダルとか、まあ身長を高く見せづらいアイテムがやっぱりこう履いてる方多いと思います。で他のね春とか夏だったら別にショーツじゃなくても黒のワイドスラックスとかしっかりと革靴を履くとか、そういったことを実践できるんですが、夏暑いからショーツ履くぜ、夏暑いからもうペタンコのサンダルとか履くぜとかいう方多いと思うので、だからこそ様々なポイントをしっかり押さえながら身長高く見せる努力をするだけでもかっこよく見せれやすいので、ぜひそちら意識してみてください。でもどうやって身長高く見せれるのファッションでっていう方に向けて、今回5つご用意しました。1つ目、タックインですね。ポイントを押さえてタックインするだけで足が長く見えるんですね。でどのようなポイントを押さえるべき
きかというと、こちらの動画ですげえわかりやすく解説してるんですが、例えば先ほど言った 1-2 のバランスを意識するだったりとか、さらにはフルレングスのパンツを意識するとか、さらにはしっかりと小物を意識するとか、 T シャツをちょろっとだけ余裕持って出すとか、そういったところを抑えて購入と組むだけで身長高く見えますとか、あとは3大シルエットを守ろうですね。先ほどのシルエットを意識するっていう話ですね。で、あとは3つ目、靴とパンツの色味を統一するでございます。というのも、そうすることによって足の境界線がなくなって、つま先までがしっかりと足に見える。まあそれは当たり前なんだけども、例えば白スニーカーと靴の組み合わせをやってしまうと、以前ねちょっと微妙なコーディネートの動画でこちらのコーディネートを行いましたが、結構足の境目がはっきり分かれるので、足首までが足の長さとして考えられてしまって、足首からつま先までがいわば靴の印象になってしまって、足の長さっていうところにはつながりにくいんですね。なのでパンツと靴、例えば黒のパンツを履いたら黒のスニーカーや黒の革靴だったり黒のサンダルを履いてみるとか、さらには白のパンツを履いたら白のスニーカーを履いてみるとか、そういったところでぜひ意識していただくだけでも足を長く見せれやすいので、よかったら意識してみてください。あとは4つ目、インソールですね。僕はですね、3、4年前ぐらいからインソール肯定派なんですけども、インソール履くだけで 2,3 センチね身長を盛ることができ、さりげなくだったら1センチ、しっかりと盛るんだったら 2,3 センチ盛ることができるので、ぜひインソールを履いてみてください。あとは5つ目、ソールが厚いシューズを履くでございます。これはサンダルでも革靴でもスニーカーでもそうなんですが、最低でも3センチ以上しっかりとソールがある革靴やサンダルやスニーカーを履いていただくと、ちゃんと身長は高く見えるので、例えばリムのサンダルで言ったら四捨五入すれば4センチ身長を盛ることができるので、176センチの方だったら180センチだし、166センチの方だったら170センチまで到達することができるので、シューズはどれぐらい盛れるのかで、そちらも意識してみてください。そして夏のメンズファッションの重要なポイント、6個目が色彩を落ち着かせるでございます。というのもですね、やっぱり色数が多ければ多いほど、どんどん子供っぽく見えてしまったりカジュアルっぽく見えてしまうので、先ほど言ったどれだけシルエットを意識しても、どれだけ清潔感を意識してシャツを着ても、そしてシワをなくしたとしても、トレンドを意識してタックインをしたとしても、色彩がぐっちゃぐちゃだったってかっこよく見せづらいんですね。なのでモノトーンの中でコーディネートを組むとか、さらにモノトーンプラス一色をコーディネートを組むとか、同じ色彩、例えばブルーのシャツを着たらブルーのパンツを合わせるとか、そういったようにワントーンもしくはモノトーンもしくはモノトーンプラス一色を徹底的に意識していただいて、コーディネート組むだけでもかなりかっこよくコーディネート組めるので、色彩を落ち着かせる、これめちゃくちゃ重要なんで押さえてみてください。そして最後の重要なポイントが、3首を他のシーズンよりも徹底的に意識するでございます。というのも夏といえば手首出ていて当たり前です。でさらに他のシーズンであったらこう結構こうボリューミーなスニーカーとかも、夏場だったらどうしても厚く見えてしまったりとか、さらには他のシーズンよりも首元がねマフラーつけていなくて当たり前だし、例えば秋号のね僕のスタンドカラーのねブルゾンとか着ていたんですけども、そういったものがなくなりですね、よりこう首元がちゃんと見えるので、そういった時にしっかりとネックレスだったりとか首元のよれがないとか、さらにはシャツの襟とかをぜひ意識していただいて、コーディネート組むだけで全然ねこの格好差っていうのが変わってくるので、小物をしっかりつけるとか、さらに夏場の足首で言うと、もうなんなら靴のことも含めたお話ですね。しっかりと涼しげなサンダルが履けてるかどうかとか、さらにはレングスが溜まりすぎてないかとか、今はね結構レングスちょい溜めたスタイリングとかもかっこよくなってきてるので、レングス溜めるのもいいんですが、溜まりすぎていると少しねだらしなくなってしまうので、そこら辺もぜひ意識しながら3組のポイントを抑えるだけでめちゃくちゃかっこよく見えるので、よかったら参考にしてみてください。はい、っていうですね、今挙げたこの7つ、この7つを自分の中でルール化して刻んでおけば、簡単にどんなアイテムが来ようか、どんな方からもおしゃれに思われるコーディネートが組めるし、夏のメンズファッションが怖くなくなるので、ぜひですねこの7つ絶対的に押さえてみてください。ということで今回の動画少しでも参考になったらいいなと思っていただけたら、ぜひ高評価、チャンネル登録、そしてコメントのほどよろしくお願いいたします。では次回の動画でお会いしましょう。以上、現状の動画でした。ありがとうございました。